はい、どうもおはこんばんちは、ウエスタン木村です。今日はですね、いつもと画面が違います。キャプテン翼ですね。戦えドリームチームです。こちらの方のですね、ガチャをやってみたいと思います。今回ガチャでね、目指すのはですね、翼のね、バースデーガチャということで、弾をね、1個ではいけるのですが、まあ R が多いという報告がねあるので、ちょっとどうかなっていう感じなんですけども、ここを手を引いてみたいと思います。まあその前にですね、非常によく SSR で、ね、出る日野のね、限定選手、日野龍馬のね、ガチャをねちょっと引いてみたいと思います。これでどんな流れなのかが、分かってもらえればと思います。では50連ですね、参ります。50連じゃない、10連ですね。10連を参ります。でこの時に、鳥がね、5匹、5羽ですね、5羽飛んできて、羽が1つ振ったので、SSR は確定ですね。でそしてここで、ロベルト本郷がね出てきてくれればまた確定なんですが、これはどうなのだ。さあ中学が出てきて、思い出シーンが出てきて、一つです。そしておっと2個になりましたね。まあこういった感じで昨日が当たりました。まあ3つちょっと少なすぎますね。さあこういうね演出もあり、日の結局4つですね、4枚ですね。こういう感じで、ガチャがねあります。ということで翼のねバースデーガチャやってみたいと思います。バースデーガチャ参ります。弾一つなんでね、まあいい方でしょう。おっと、もうある確定。おっと、でも羽が一つなので、どうにかなってくれるか。あー、このままだと言っても SSR ですね。 SSR はほど遠い。R でした。残念です。残念でした。さあそして、200万ダウンロード突破記念ですね。このガチャ1人1回ガチャです。そして普通ですよね、夢玉がね、50個なんですけど、10回やる、10連ですね、10連で30個というお得な価格で、しかも全枠 SR 以上確定ということで期待が持てます。 SSR 一体ぐらいでも欲しいです。では、200万ダウンロード突破記念ガチャ1人1回参ります。さあどうだ。ここで、うわ、これは1枚ナトゥが出ても、これは希望が持てない。そして演出は、おっと、これは1枚確定。やったー、ロベルトも出てきてくれた。しかし1枚のみ。さあどうだ、何が出てくる。中盤は俺が支配してやる。シェスター今頃出てきてくれました、シェスター。まあいいでしょう。火力もいいんでね。さあ、SSR 若林現像。ありがとうございます、若林。SSR 若林現像。今までなかった。ああ、よかった。若林が来てくれた。これはありがたい。これで戦力アップ。うわー、これはすごい。いやー、よかった。ちょっと泣けてくるくらいよかった。よかった。はい。ちょっとね、メシマな動画にはならずで申し訳ないですけども、SSR 若林、ハゲットです。よかった。これでオンラインも、なんとかいける感じですね。安心です。ありがとうございます。このまま終わりたいと思います。最後までね、動画をご覧になっていただき誠にありがとうございます。またね、どっかの動画でお会いいたしましょう。ではラストバタイ。